聞こえますか？どうもこんばんは。こんにちは。元魚系個人 VTuber 節魚です。おはようございます。今日はね、一応2周年の日なんですけど、夜は配信ができないということで、ちょっとプチ企画として今日は85点未満が出たら即終了のカラオケ歌枠をやっていこうと思います。よかったらよろしくお願いします。たのひぐらしさん、ごろつむさん、くまねこさん、トルティーサー、大輝ありがとうございます。1回で終わることがないようにしたいんですが、今事前にねちょっと数曲歌ってみた感じ、寝起きでちょっと声が出しづらいのと寝起きと鼻が詰まってて声が出しづらいのがありつつの、ちょっとやったら4曲中3曲83点で1曲だけ85点っていう絶望的な点数なので、本当に1曲で終わるかもしれないので、ちょっと正直強気になれんけど頑張ります。2周年おめでとう。祝2周年ありがとうございます。おかげさまで、皆様のおかげでここまで続けてこられましたのでね、ありがとうございますっていうのをまずお伝えしたいのと、ですね、まあ感謝のつもりじゃないですけど、リクエストとかあったらできるだけ答えていきたいので、知ってる曲だったらね全然歌っていくのでよろしくお願いします。だけどそんなに持つかわからないので、早めにお願いします。やっぱ鼻声だよね。鼻すすってるもんね。今ね18日が期限のオレンジジュースで喉を潤してるところ。 X ジャパンで知ってましたが、死んでる喉でやるものじゃないね。やしろくんいらっしゃい。来てくれてありがとう。平和にさっきこれ右の方にちょっと操作パネルがあるんですけど、映像変えとこうかな。スペシャルムービーと僕が歌ってる映像どっちがいい？僕のキャラクターがステージで歌ってるミーだけどね、歌ってるやつがあるんだけど、これミー誰が踊るの？オレンジジュース。いやもうこれで終わりだからこれで終わりだから一回ミーのやつにしてみよう。どうなるんだろう。そうここで喋って引き伸ばしていく作戦だ。いくぞ。3D モデルをください。オキュラスクエストというトラッキングするやつはあるんで、 3D モデルさえくれれば歌って踊るよ。全然 3D 配信してやるよ。そう、今日さっき歌ってた履歴です。これ一番右の上から順番にさっきやったやつなんだけど、83、83、83、85ですね。ついね頑張っていきましょう。いや、過去の履歴で点数がいいやつを歌えばいける説。ステージで踊ってるのがいい。化け物で93点叩き出してしまう。雨ざらしで93点を叩き出してしまった節魚さん。91点も出てる。90点も出てる。ただ聞かせられる歌じゃない。告白日和が点数が高いので告白日和いくか。いける説。この説じゃないんだよね。雨ざらし違う。可愛くなっちゃう突然。あんな尖ってるって言ったらあれだけど、ロックのあれが。よし。でも今高い音が出ない気がするんだけども頑張りますね。誰だお前。初期装備のやつで後ろのピンクい髪がメインなんですけど、後ろでギター弾いてる。一つだけ聞いて、待ってやり直させてください。設定が間違ってた。ちょっと待ってね。マイクを切らないと。これあやさ切れちゃうね。あれしかならんねん。あやさ切れみちゃうねん。これを歌う時にマイクを切る。でステージが節魚がギターだったので、やっぱり元のに戻しますね。そんな人を選んであれするやつじゃないんだね。人がいっぱい出てきちゃうんだね。それは聞いてなかったよ。スペシャルムービーにしとくわ。ちょっと目がうるさいかもしれないけど。おつぷくで煽るな。これいけるかな、いけるかな、いくよ。引かれなかったから。あれで今、マイクを通した声に変わりました。マイクは聞いた。いける。今日、頑張ろう。頑張ろうね。あ、背景はすごい、まがまがしいけど、ゼルダのね。こう出なかった、さっき。どうしよう。うんうん。あー。ねえ、一つだけ聞いていい？私のことを。今日は心が騒いで好きとしたくなったときめきに踊る瞬間、私のことなど多分気にしてないのだけど、ここにいるんだよ、私はここよ。自信が揺れる僕、嫌われてないから勢いでとにかく空、遠くを眺めた、恋って甘いもんじゃない、違うかも辛さ半分、夢見るだけより触って確かめなきゃだから、動き出そうよ、自分らしくね、楽しく生きるの、毎日が奇跡、言わずに悔やむより待ってた、私が最初に伝えてしまえた好きで、ずっと前だよずっと前だよ、聞いたことに答えて、そんな風に感じてるの全部見せてよ。左目に音程ってやつがあるんですけど、真ん中より上だと 85% 以上合ってるよっていうことなので、これを見る感じに、まあ結構音は合ってるっぽい。楽しく生きるの、毎日が奇跡、本当は不安でも勇気だぞ、ずっと前からずっと前から聞いてみたくて待ってた、私から最初に伝えてしまえた好きで、ずっと前だよずっと前だよ、聞いたことに答えて、どんな風に感じてるの全部見せてよ。静かん友人が誕生日一緒っていう謎の豆知識。友人の誕生日知らんし。そうなの。あ、よかったですね。よかったですね。1曲で終わらなくて。よかったですね。さすがに90点出してる曲は歌えてよかったですね。ああ。まちまちありがとうございます。ラブライブに別にヒゲ面も出てこないし、あんなまがましいあれでもないです。背景がね、任天堂のゲームランダムで来るからね。負けてないかな。なんの話してるんだあいつ。何で春やってんの。よしよし。よしよし。平和に行けたね。どうしようかな。何なら点数が取れるかなんですよね。お箱で言ったらダイヤモンドクレバスとかなんですけど、バラードは点数取れて当たり前だと思ってるので、選曲。OK？ じゃあね、餃子90でもワンチャン良くないだろ、一瞬で終わるだろそれ。ある程度ほどほどに歌える点数じゃない曲をね、誰も知らないラブライブの曲歌いたい。2番わかるかな？2番わかる？あ、そこわかんないでよ。あなたがいるからまた顔をあげて、名もない花でいい、美しくなかったって。蘇りって点数取れると思います？誰もなんかこのジョイサウンドってアニソンがいっぱい入ってるから、歌枠で歌えない曲も歌えるところが利点なので、ぜひ歌ってない曲を歌っていきたい気持ちはあるんですけど、ラブライブ最近もうちょっとでバーチャルスクールアイドルが出るんで、よろしくお願いします。早く俺もバーチャルアイドルになりたい。バーチャルスクールアイドルになりたい。空中分解点数低く。どうした？歌えてるじゃん。85点ギリギリだな。イヤホンマイクはないですね。今スピーカーから出してるので、今多分ハウる感じになってるエコーがかかってると思いますけど、学校作らなきゃ笑っちゃうな。そこからじゃないんだ。バーリングスターさん、 Welcome to my broadcast and thanks for coming。 後で歌おう。じゃあ終わってもいい頃に歌おう。蘇れば点数順でいこう。トップ10。タイニスタ高くね？いや、開花宣言あるで。いけるで。任せな。イヤホンマイクはあるけど、多分ダメだと思うんだよね。上原ゆめちゃんの曲です。よろしくお願いします。背景暗い今は小さなつぼみマイク切ってねえじゃん。言えよ。退屈だった憂鬱だったあの頃からはどうともつかない目まぐるしいでも楽しいそんな日々が続いてゆく。答えはまだ見つからないけど、共に成長してゆこう。これからもずっと今は小さなつぼみだけど、くれた愛を育んで力いっぱい空に伸びてゆくんだ。いつの日にかきっと咲かせましょう大地の花。あ、そのひくらさんいらっしゃい。歌ってますよ。まだ1曲歌っただけだけど。あなたの声は水となって、あなたの笑顔太陽になる。時には顔を下げる日もある。けどあなたがいるからまた顔を上げてわからんなんもない花でいい美しくなくたって鮮やかな色ではなくたって道端に咲く私を見つけたすこんな幸せになれるように咲き誇れわからんよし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 耐えたトルティさん、クロズさん、パチパチありがとう。マリンタさんもパチパチ、Thank you! よしよし、まだいける。まだいけるぞ。じゃあねー、何がいいトニクラさん、パチパチありがとうございます。何がいいフェス高いところからいく。高いところからいく。化け物絶対歌いたくないです。ちょっと聞かせられるような歌い方してないので。なんか上下が激しくて、オクターブ変えすぎててちょっと聞きづらい曲になっているので絶対嫌です。トロノンスはあまりにバラードで長いからダメ。くまねかさんもパチパチありがとう。厳しいね。鼻詰まってる。しんどいで。パッとするような情景がもっと消えそうな心象がチェケラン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 ラブポーション今高音出ない気がするんだよな止まってしまうような水のそりがない手そりないちょっと前の空想が僕たちのハッカチューム時間すら止まってもだけど君の番止めよう正常なくともに人生のハッピーエンディング僕たちは何一つ変わらないのなら疑ってしまうようなメモリーのタイム一瞬だけ忘れないわかった。なんか、いい曲歌おう、いい曲。お気に入りの曲から探しましょう。点数は知らん。バクチだ、バクチだ。曲名順、歌手名順。何がいい？いつか僕らの上をすれすれに通り過ぎてたあの時もできないくらいに覚えてる意味もないのになぜか低音が出ないんだよなちょっと待ってルーザーがいい低い曲は点数が取りづらいと評判のちょっと待ってこれどうやって米津の曲をあったん操作が難しいんですよ、こいつ。片手で操作できるようになってるから、プロコンでやると、左でやるとなんか変になる。ルーザー、ルーザー、ルーザー。マヨネーズ。マヨネーズ。これで終わる気がする。3曲目で終了な予感がします。よろしくお願いします。いつも通りの通り通り、こんな日々も早ゴリゴリ、もうどこにも行けやしないのに夢見てお休み。いつでも僕らはこんな風に僕らな夜に飽き飽き、まだ踊り踊り出す明日に出会うためにさよなら。歩き回ってやっと着いた、ここはどうだ楽園か、今となっちゃもうわからない。手取れねえ四半世紀の結果出た青い顔のスーパーサーがお腹すかして余ってる。I'm a loser、 どうせだったら遠吠えだっていいだろう。もう一回もう一回こぜ僕らの声、 I'm a loser、 ずっと前から聞こえてた、いつかポケットに隠してた声が。微妙だな微妙だな、あらのこらの下の幸先の空は悪天候、ほら窓から覗いた摩天楼からすりゃちりのよ。いやもうかとも昔の人よ、中指立ててもしょうがないの、今勝ち上がるための勉強から表情。踊るアホに見るアホバレだ、それを旗から笑うアホでかい自意識囲んでももう大ずりスパイブドウ膝抱えてもなんもね、ほら何回前髪で前が見えねえ、笑っちまうね、パッと立ってファッと消えちゃえるこんなにね、愛するそう言おうぜ、思ってるだけじゃ伝わらないね、永遠の縮小もそっぽ向いて、天国は遠く向こうの方へ。ああ分かってるって深く転がる、俺は負ける、ただどこでもいいから遠くへ行きたい、音程低いどれだけなんだ、みんなすませ遠くで今響き出した音を逃すな、呼吸を整えていつか出会えるはずの小金の下寄らないといつか下が回らないよ。謝るさなんもないならどうなったっていいだろう、ダウダウしてフラフラしてしちゃいまいたいさよなら。謝るさきっといつかって願うまま進め、ロスタイムのそのまま遠くへ行け、愛されたいならそう言おうぜ、思ってるだけじゃ伝わらないね、あー永遠の縮図もそっぽ向いて、天国は遠く向こうの方へ、ここいらで一つ踊ってみようぜ、夜が明けるまで転がってこうぜ、聞こえてんなら声出してこうぜ、I'm a loser、 どうせだったら遠吠えだっていいだろう、もう一回もう一回こうぜ僕らの声、I'm a loser、 ずっと前から聞こえてた、いつかポケットに隠してた声が。ここいらで一つ踊ってみようぜ、夜が明けるまで転がってこうぜ、聞こえてんなら声出してこうぜ、無理だろこれ黄色がだってほら黄色以上がちょっとしかない土曜日に突待配信が2周年記念のあるのでよろしくお願いしますねこれで終わったらあれなので言っとこうあ、いったああ、よかったのかな、よかったバイトやり集団の草生えるよかったぎっちゃぐちゃギリギリだった、拳出してる無理って言ってたもんね。まさかのドルティさん、バーニングスターさん、黒つむさん、黒猫さん、パチパチありがとうございます。 Thank you。 ああ終わったと思ったのに、挨拶しちゃったのに、あえてフォニーとか歌う。おお、気に入り曲がこんなに少ない。あら探したらキリはない、つまらない、なかなかしいバラバラしい、ダサいからやめたらルーザーになるとこだったらどって自分で言っちゃいけない。それは自分で言っちゃいけねえよ。そうだな。うん、これは外すわけにはいかないね。よし、じゃああまり歌わない曲、最近覚えた曲とかなんかあるかな。最近すごいラップを一時期すごい覚えてて、今結構7割方歌えてるラップの曲があるんだけど、多分音源がなかったわ、さっき調べたら。ラップはでも正直カラオケでやる曲じゃないからね。ちょっと待ってね。これでもなくて。いつかね、なんか歌ってみた出したいぐらいね、頑張ってるんだけどね。難しいね。最近僕は何を覚えているんだ。全然ないな。そうだな。新曲の提供はなしで。最近夏の歌で歌った曲とかいこう。Today to have virtue by David、2周年だよって言ってる。ETW ってどういう意味なの？アブデッチュアウトドア。バイザウェイ。バイザウェイって結局どういう意味なの？結局どういう意味なの？名前がわかんなくなっちゃった。なんだったっけ？曲名がわからないな。曲名がわからないな。なんだったっけな。ちょっと待ってくださいね。ちょっと待ってくださいね。ハーフとか歌って挑戦してみるのありだな。ハーフ。それじゃない。本家の方。そっちじゃない。本家の方。ところでか。バニホシ兄貴。名前あったあったあった。タコをたまには食らうか。なんか積みそうな気がするんで、もう一回言っとくけど、今週末が本当の2周年記念で、なんかね、とつまち以外にもなんか普通にね、ゲームかなんか記念っぽいやつやりたいんですけど、思いつかないけど、どっちかで告知をするつもりなのでよろしくお願いします。土曜日は予定を空けていただいて。とつまちが9時からだから、そのちょっと前の6時とかからやろうかなと思ってます。よし、頑張るぞ。した理由もずれちゃって過食、君の胸で泣いちゃって、肌の色すら見えなくなっている。自分だけ傷ついたつもりで、悪いのは誰かだと思って、足が抜け落ちたのも気づかない。夢や希望は何だった、やりたいことはこれだった。な過去が僕らを待っている。貪欲な顔で待っている。寂しさは悲しいもなければ夜が知るたび歌なんて歌わなかった。あなたの笑顔がここにあるなら諦めなんてしなかったな。あなたの言葉を思い出すから慰めなんていらなかった。生きる意味ばかり思い出すから優しさを連れに疑った。あなたの涙を見て笑えたら今さら恥だの知らなかった。産む必要ないで破り捨てた卒業証書が大人になって待ってた。過去を食らい尽くしたの大きな10時から30分遅れても来てくれるのはありがたいんで、ありがとうございます。次誰も反抗期だと疎まれた子供たちは復讐に走り、耳にすがるふぬけた大人たちは歌を歌いたがる。若さを敷いてむさぼる波、気づけば船が割れ落ちる。雨が好きだった理由も好きな歌も忘れ去った。心に響くのは物ばかり、それなのに人が恋しくって、あなたへの気持ちだけ今も終わらないんだ。ちょっと音程がずれてる。例えば僕らは街で出会って夢のような話を紡げたら、あなたの僕は笑えるだろうか。画面の中であなたに会えたら思い出すのは後悔ばかりだ。今でも愛おしいよ、あの頃に今も戻りたいよ。こんな大人で我慢できたら苦しみなんて知らなかった。言葉で全て解決するならここまで涙は出なかった。あなたが頭で渦を巻くから今もこの朝が嫌いだった。大人になるのが怖かった、強くなることが怖かった。脱ぐ必要がないでゴミになった制服が夜空になって待ってた。ここを食らい尽くした。これはすごく狭間を歩いている音程のところだ。どうだ？何か調べようと思って終わるかな？終わりそうだな。84点ぐらいな気がする。本当に84点じゃん。はい、お疲れ様でした。また別の配信でお会いしましょう。バイバイ、おやすみ。僕の欲を強くしてく赤い